지단 일본 얘기 아니 베베라 지조를 베발도 따주디 야고스타요리 디크란즈기 베바다 일본이 바라기 섬로탄단레 시가레 대성말 팀부도 도시에 랍서요리 디간라 베바즈기 최대 친구단 여럽주산단 대저로 군주기 제수이란다 아주 샤체디요리 다 먼저 리군 나로린 버전 레제 뉴뉴지르데 먼저 삼삼 제게 리구딘데 배워다 아니 잡된다 가된데다 인점 부지 십유다 데가블라 당란들이 개당 버리나 묘미 망부지 당란 돈이라 교용 거리 오늘 학과도 숨지 들전다 개별들이 가블라 버전 배배 장가디 뉴뉴지르데 이나 니홈이 배배 돌아베 개별 진행데 숙침부 샤디우스 용디거리 근데 배배 디 니홈이 돈에 배배기다 최단 리슌라 데데 도난진이 숙침부 샤요리 gemburin buji gudin thola imbarjina danga zude nangbe chede ni hon narola yongdaji chade yori samye dela thona shukshim buji chede yori pemela mala jendiri pedizum ba mima usha zum yori tendegi thone ni hon quran zugi mima narola chike ngamune quran zugi yode baji la gyoji an peba zugi chardu larsu cheje didu di kanla janagi thone phela narju shush tangi yobadi konzugi ta chike sangyu chalam kona hakko dizum ba 디 마디 버진 버지 군주 셈라 숙심부 자고 돼요. 대래 군주 잡죠 숙심부 셔디겨. 다 게르바 카 임바르지나 다디리 아주 리군라 삼삼리 용제 제 현재 나니인데 요리 미가시베데 제게 아니 아주 랍다리 TCV레 마스르 보짐레 아니 시리기 삼보다레 대낭로림 버지나 게르바 카다 양 쿠란 소바 카드를 주제 우라 롭종 토라 데게 잡죠 체제 부진다 신예인데 망부시라 차려리 디리디 상마직 대용도 좀봐 일본 미기지다 먼저 배발라 직다주로디 지 야고지다 잡교도 넘버디 숙심부시라제 야고시라 된디 北澤杏里と申します。私編集とライターのお仕事をしておりまして、はい、ダライラマ法王様の本を編集したこともございます。あとそうですね、チベットに関してはチベットの子どもたちをサポートしている団体を立ち上げたり、あとセーブチベットネットワークという団体を立ち上げてそこで活動したりしてまいりました。私は丸山千恵子と言います。ヒューマンバリュー総合研究所の共同代表理事をしています。一番最初にチベットを知ったのが皆さんデビッド・ボーイってご存知だと思うんですけども、世界のミュージシャン大スターですね。で私彼とインタビューをしたことがあるんです。でその時に彼がもうすごい昔なんですけど、実は私はそのチベットにものすごい関心があるんだっておっしゃってた。で後でいろいろ調べていくと、彼はイギリスにいた時にリンポチェの下でお勉強してたっていう経歴があったんですね。でそれがまず第1回目の私にとってチベットを知って、でその後少しずつチベットのこととか法皇様のご本を読んでたんですが、なかなかすぐ難しいので中に入っていけずにいたんですが、またそれからしばらくしたら今度はダライラマ法皇様が青山に小さなアートギャラリーがあって、そこを訪れたことがあったんですね。で私は知らなかったんですが、その翌日にそれを知ってそこのギャラリーに行きましたところ、法皇様のそのインタビューが残っていてビデオで見せてくれてたんです。でそれを聞いた時にものすごい衝撃を受けまして、というのはある方の質問で中国に対してどう思われますかという質問があったんですね。でその時に私もまだ全然無知な頃だったのですけども、その法皇様はものすごく冷静にお答えになっていたんです。で絶対にその中国の悪口は言わなかったんですね。とか感情的にもならなかった。で私にとってはまだ20代でしたので、ものすごくびっくりして、普通自分の国が侵略されたり、自分の国民が本当に虐殺されたりしたら、もし私が国王だったりしたらもう気が狂ってしまうんじゃないかと思ったぐらいだったんです。その時にもうこの方は普通の人間ではないんだなって、ものすごい精神的に高い
ところにいらっしゃる方だなっていうことがものすごく分かったんですね。それからしばらくしてから、私ニューヨークにいたことがありまして、その時にダライ・ラマ法が無料の講演会があったんです、セントラルパークで。でそれでニューヨーク中がもうダライ・ラマ法のポスターでいっぱいになって、もう地下鉄にもポスターが貼ってありますし、本屋さんに行けばもうダライ・ラマ法王の本が山積みになっている。どこかのレストランに入ればもう法皇様のポスターが飾ってあるっていう、そういう状態だったんです。もうニューヨーク中がダライ・ラマ法で沸き立ってたんですね。でそんなこともあって、である夏の日、そのセントラルパークに行ってダライ・ラマ法王の初めての講演を聞いたんです。これが大きなきっかけでした。その時にもうたくさんの白人たちが集まって、そのセントラルパークにもう膝を抱えてこうもうみんな大地に座ってるんですね。もうそれをそのシーンとした中でダライ・ラマ法王が話す言葉にものすごいビートがあって、勢いがあり、それでもの素晴らしいこう精神的なお話をされていて、それを白人たちがみんな聞いているっていう姿を見たときに、本当にこの方が世界を率いていくピースメーカーだって、その時に初めてまた改めて思ったんです。でそれがきっかけでもうダライ・ラマ法王の本を作ろうと思って、そこからもうどんどんチベットの文化とかチベットの方と仲良くなったりとか、サポートを始めたりとか、そこがきっかけでしたね。はい。思い出して、ちょっと遡ると2001年に私がアメリカで心理学の勉強をしていた時に、ユダヤ系の難民の方とユングの心理学者の方だったんですけど知り合って、でその方が自伝を出していたんですね。で自分の難民としてのヒストリーを、自伝で出していたところ、そこにダライ・ラマ法王のお手紙が、同じ難民としての経験を、しているあなたに対してということで、お手紙が入っていて、でその方の本を私が翻訳したことから、ご縁が始まりました。それでチベットハウスにその著者がイタリアの方なんですけど、来日した時に、ご一緒にお礼と、挨拶に伺って、そこで初めてもう私もそのチベットの歴史とか文化とか、そういったことを改めて、知るようになったというのがきっかけです。まさしくこの東京の、チベットハウスにそのイタリア人の著者の方と一緒に挨拶に来た時にとてもまずびっくりして、でまず日本だと普通はアポイントを取って、1週間も2週間も前からアポイントを取ってご挨拶に伺うんですけれども、一度お電話をして、こういう自伝を書いた方がご挨拶に来たいというふうに申し上げたら、どうぞ今すぐいらしてくださいっていうことで、まずなんかその歓迎の姿勢にびっくりして、そしてその時はチョッペ代表だったんですが、同じ難民の経験をした方たち同士がお話しした時に、私は本当に何も知らない日本で生まれ育っているので、なんかそんなにご苦労して困難な経験をされているのに、なんでこんなに穏やかで幸せそうなのかなっていうところにまず興味を持ちました。でそこから、チベットの方の、自伝ですとか本を読んで、もしかしたら、私はずっとそれが分からなかったんですけど、もしかしたらそれは仏教によるものなのかなというふうに考え出して、で法皇様の本を読み始めたり、そしてそのチョッペ代表にお聞きした時に、日本はどうしてこんなに豊かなのに自殺も多いし、それほど幸せを感じられない人が多いのに、なぜチベットの方はそういう大変な状況で今でも亡命社会にいるのに、幸せなんでしょうかって、もしかして仏教でしょうかっていうふうに伺ったら、すごくにっこりされて、勉強したいですかって聞かれたんですね。でそこから私ははい勉強したいですって、言って、チベット文化にもっと、触れたいなっていうことになりました。
どなたかその仏教を教えてくださる方を紹介していただけないですかって、言ったんですね。そうしたら、自分は教えられないけれども、その資格はないけれども、あなたみたいな人に適切な先生がいるから、ちょっと待っててくださいと言われて、ドクター・バリカージンというアメリカ人の医師なんですけれども、そのチベット仏教の僧侶になった方を紹介していただいて、そして私もその周りの人も一緒に、医療のこととか心のこととか仏教のことを学んできて、そして、そうですね、2007年に私初めてドクター・バリーにお会いしたんですけれども、この10年くらい前にそのヒューマンバリュー総合研究所というのを作りまして、小さな団体なんですけど、日本で少しずつその医療関係の方とか、あるいは大学関係の方とか、そういう対人援助職の方が疲弊しないように、バーンアウトしないように、サポート少しはできているかなというふうに思っています。それも全てチベット仏教をベースにしていて、現代に合うように、少しずつ差し出せているおかげかなというふうには思います。チベットの皆さん本当に苦しい立場にいられると思うんですけれども、本当に誇りを持っていただきたいと思います。もうチベットの方って私から見ていても本当に心はものすごい温かいハートを持っていますし、それからあとチベットの文化というものはものすごい美しくて深いものがありますので、もう本当にそれを大切にされていってほしいと思います。あとチベット仏教というのはものすごい西洋の科学者たちがそれを追って解明しようとしているぐらい深い人間の意識を追求したものですよね。で、これから21世紀には本当にその人間とは何なのかっていうことをどんどん突き詰めていって、人間の可能性を広げていく時代になると思うんですけれども、それに対してチベットはそれを先駆者、先を行ってると思います。だから本当に今大変な立場にあると思いますけれども、私たちは応援していますし、皆さんも頑張って、もうぜひ誇りを持って自分たちの素晴らしいスピリットを世界に広げていく、そういったリーダーになっていただきたいと思っています。この50年という長い間、その亡命生活も続いているということが私なんかの想像を絶することだと思います。でも諦めずに、もちろんダライラマ法華経もいらっしゃるもとで、チベットの方たちがこういう文化を保存して、そして、世界に今はちょっとコロナでなかなか移動できませんけれども、そういった文化をいろいろな国で、この東京のチベットハウスもそうですけれども、脈々と継続して社会に伝えてくださっているのが、本当に貴重だしありがたいことだなって思っていますので、私も含めてすごく微力なんですけれども、少しでもできるサポートをさせていただいて、それだけでも私にも学ぶところがとってもたくさんあるので、ぜひこの日本でもそうですし、世界でもそのチベットの文化を、さらに継続できるように皆さんで力を合わせていただきたいなと思ってます。